それからお前に新人をつけることにした。一人で十分です。拒否権はない。お前もそろそろ人を育てる時期だ。以上。田岡です。なぜすぐに入ってこなかった？え車が入っていくところを外から見ていただろう。あ、気づいてましたか。さすがです。いや、この目でちゃんと確かめてからの方がいいと思いましてね。ちょっと偵察を。まあ俺も先輩が無能な人間だと困りますからね。その時マンションの前には誰がいた？秋川満載した自転車、学校帰りの中学生が2人組、買い物帰りの女性、そしてアロハシャツを着た隠れたつもりの不審な男が1人だ。確かに。明日までに資料を読んでおけ。連絡もできずにすみません。心臓に爆弾を埋め込まれた2人のエージェント。どこで調達してきたんだ。なかったんですよ、これしか。極秘情報を狙う彼らに死のタイムリミットが迫る。お前たちは24時間ごとの定期連絡を怠ると。ダー！行け！ダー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 ！高野さん。ダー！太陽は動かない。